音楽で旅をするチャンネル音旅。こんばんは、小川いです。ここでは私が見つけてきた中古レコードを紹介しています。今回はじゃん、ル・グランブルーのオリジナルサウンドトラックです。これはリュック・ベッソン監督の大傑作映画です。1988年に公開されています。はい、大名作ですね。好きな人も多いと思います。裏には映画のいろんなシーンが写真で出てます。このね、日本のチームが出た、この日本チームもいます。ここにちょっと見づらいですけど。この映画は実在したダイバー、ジャック・マヨールをモデルにしていて、演じるのはフランス人の俳優、ジャン・マッパで、その幼なじみ、ライバルでもあるエンゾを演じるのがジャン・レノです。海、そしてフリーダイビングに魅せられた青年2人と1人の女性の物語です。5種類ぐらいバージョンがあって、ちょっともうわけわからないんですけど、私は短いバージョンが好きやなと思います。完全版は変にリアリティが出てきて、物語の面白さみたいなのは出てくるんですけど、なんかファンタジックな感じ、人魚物語みたいな、ああいうファンタジーな感じっていうのがなくなってしまって、その現実っぽさがすごいがっかりさせられる感じがあります。なんか調べてたら、アメリカ公開版っていうので、音楽が違うっていうバージョンもあるみたいです。いろいろあります。最近はちょっとよくわかんないですけど、90年代、2000年代ぐらいは、なんか好きな映画は何ですかって言ったら、グランブルーって答える人がめちゃくちゃ多かった気がします。グランブルーもしくは時計仕掛けのオレンジですね。そう言っておけば、映画好きでおしゃれみたいな、なんかそんな感じがあって、なんかすごい違和感ありましたね、その当時は。すごくいい映画なんですけど、もうあまたにもある映画の中でみんなこぞってこれが一番っていうところにすごい違和感がありました。いい映画です。はい。全然関係ないですけど、私の中でグランブルーといえば、パリに住んでた頃、私すごい海が好きなんですけど、海に行けないっていうこと、サーフィンに行けないっていうことが、どんどんストレスになってきて、パリでの生活自体はめちゃくちゃ面白いんですけど、海に行けないっていうことがなんかすごいストレスで、思い余って、なんかカーテンに絵の具で海の絵を描いてみたりとか、なんかそんなんしてたんですけど、ちょうどテレビをつけたら、たまたまグランブルーが始まって、オープニングの音楽とともに空撮のこの海の映像がバーって流れるんですけど、それを見た瞬間号泣してましたね。私はグランブルーのオープニングで号泣するっていう。なんかそれを見てて、どんどん海に行きたい恋しさ、海への恋しさが込み上げてきて号泣しました。それまでグランブルー見て泣いたことなかったんですけど、まさかのパリに来てオープニングで号泣するっていうことになりました。で、このサントラなんですけど、音楽を担当したのはエリック・セラで、フランスの音楽家です。彼はその後、リュック・ベッソン監督の映画作品では、大体音楽を担当しています。もう数々の大作の音楽を作ってます。ニキータとか、レオンとか、007、ゴーデン・アイ、フィフス・エレメントとか、才能高き作曲家です。このサントラもめちゃくちゃいいです。まずはオープニングの曲、私が号泣したシーンの曲ですね。The Big Blue Overture という曲。これすっごいいい曲ですよね。本当海の映像とぴったりで、イルカの鳴き声のような音がすごく印象的で、本当広い海の景色が広がっていく曲やなと思います。映画ではモノクロのシーンなんですけど、曲からはなんか青い海をやっぱり想像します。で、A4 のラーヤという曲。これはアンデス民族楽器の筒が横に並んでいる笛、サンポーニャのような音色がすごく心地よくて、乾いた空気と青い空がブワって広がっているような、そんな気分になります。ちなみにこの映画、
アンデス山脈が走っているペルーでも撮影されてます。この映画のね、本当もうロケ地の数がすごいです。まずはフランス、そしてイタリア、で、ギリシャのいろんな島々ですね。そしてアメリカのテネシー州、で、ペルー、で、バージン諸島、カリブ海の方ですね。そっちのセントロイ島、そしてスペインっていう、すごいいろんな国で撮影されてます。で、B1 のホモ・デルフィナスという曲、これラテン語で、日本語訳にするとイルカ男っていう訳になるみたいです。これはもうイルカを愛するがゆえの恐ろしさみたいなのを感じる曲やなと思います。海に溶け込んだかのような、まるでもう自分が魚になったかのような喜び、気持ちよさと、別世界へと入り込んでいく怖さみたいなのを感じます。私も海が好きなので、自在に海で遊びまくるイルカがすごい羨ましく感じたこともあります。オーストラリアに住んでた頃にサーフィンしてたんですけど、イルカもね、波乗りに来るんですよね。イルカもサーフィンするっていう。いやー可愛い、かっこいいみたいな、そんな風に思ってました。本当海と自然を感じ取れるようなサントラやなと思います。ということで今回はル・グランブルーのサウンドトラックのご紹介でした。音楽、そして映画もぜひ楽しんでください。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録してもらえたら嬉しいです。下のいいねボタンもお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。チャンネル登録、そしてグッドボタンをお願いします。